げえ風だよ。羽生の天気予報で見たのね、日曜日だったかな、朝だったかな、雪マークついてたよ。と思って。だってもう4月じゃん。昔でも4月に降ったことあるよね。車こういう時あれだよ、感じるよ、風の強さを。ああ、今度のですね。飛行船があるよ。飛行船でしょ。おはようございます。こちらはキャスティング船釣り大会の会場です。大会開始は、午後7時、大会開始は7時になります。あれ？あ、そうなんじゃないの？トリプルだ。まあいいや、置いてっからね。いや。食べててなんで自分と感情してる？だからこうからここです。よいしょ。
では、釣り大会にご参加いただきましてありがとうございます。本日司会を務めます荒山由里と申します。今日も、皆さんのお手伝いをさせていただきながら、私自身も皆さんと一緒に楽しんでいきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。皆さんおはようございます。早朝より、ご苦労様でございます。緊急コーナーでこうなりまして、大変ご迷惑をおかけいたしました。その方をお集まりいただいて、本当に、大会としては、十分な大会になっております。ご協力ありがとうございます。それでは、本日なんかおい上の上さんあんのか開始10秒前です。5秒前、4、3、2、1、スタートしてください。まず今回のゲストの方をご紹介します。ガマ活インストラクター熊谷誠様、大和フィールドテスター浜田勝様、大津アドバイザリースタッフ小池忠則様、マルキューインストラクター小山健介様、大和フィールドテスター池澤康生様、続いて昨年2013年のメジャー大会で活躍された方々をご紹介します。今日も来ちゃった朝やったらなんかチャレンジャーだねって言ったんだよ。成績いいよ。今9出してる一個釣れてる浅いので一個釣れてる人ってまだあんまり見てねえから。本当だよ。今釣れた一回動けば動き始めるから。大丈進行だよ。夫頑張るまだだって今始まったところで。ガンガン言ってでも。何言ってんだよ。何50人やってる。俺が鼻からすることやってたからよ。
って皆さんの釣りを一回りさせてもらったんですけども、大体釣れてる人はやっぱり一番釣れてる人でですね、今13枚です。2時間で13枚釣れてる人もいるんですが、大体4、5枚っていう人が多いと思います。それからですね、今釣れてない人でも、釣れてる人で13枚なんですから、挽回する人がいつでもあります。ください。残り5分です。10秒。5、4、3、2、1。終了です。皆様、お疲れ様でした。あ、バッテリーがねえやもん。あ、そう。ああ、もうバッテリーがやばい赤ラベルで。まあいいや、あと